おや、おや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 。こんな時間にお客さんとは珍しい。どうしたんだ。なーに、眠れないだって。仕方がない。そしたら君にある物語を聞かせてあげよう。それじゃあ目をつぶって、今からわしが言うことを想像してみるんじゃ。そしたらいつの間にか眠れるようになっているはずじゃ。準備はいいかな。さあ目を閉じて。さあ今君の目の前にはまっすぐな廊下が広がっている。ずっと奥まで続いて、端っこが見えないくらいな廊下が続いている。左右には1メートル間隔で窓があり、外の景色は青空だ。君はその廊下をまっすぐに歩き続けている。すると隣にいたキャプテンアメリカがこう言った。この廊下すごく長いと思わないかい。君は確かにそうだねと言った。すると左の方に階段が見えたので、二人は登ることに決めた。階段を登るとそこには割と新しめのゲームセンターが存在していた。キャプテンはびっくりしてすぐにゲームセンターの方へ向かって走り出した。ちょっと待ちなさいと。君もそのキャプテンの後を追ってゲームセンターの中へ入っていく。キャプテンは早速 UFO キャッチャーに夢中だ。すると君の服の裾を後ろから何者かが引っ張り出した。振り返るとそこにはエマ・ワトソンがいた。ちょっとあれ何なの、子供みたいじゃない。確かにそうだな。でも彼のように見られるのは僕も心外だ。君はエマ・ワトソンを説得した。なあ一緒に他のゲームセンターに行かないかい。するとキャプテンがこちらの方へ戻ってきてこう言うんだ。ここの UFO キャッチャー1回300円だ。とても小銭が足りない。するとハーマイオニーはおもむろに杖を取り出し、キャプテンに向かって呪いの呪文をかけた。キャプテンはみるみるうちに体が縮まり、やがてリトルキャプテンになった。君はキャプテンを肩に乗せて再び廊下を歩き出した。しばらく歩いているとエマ・ワトソンはこう言った。自転車ってあったら便利かもしれないね。確かにそうだね。君はこう言った。キャプテンも自転車は便利だと思う。でもそれよりサービスエリアにあるソフトクリームってなんであんなに美味しいんだろう。キャプテンは少し寂しそうだった。もうしばらく廊下を進んでいると、今度は売店が現れた。そこの売店には温泉まんじゅうがたくさん置いてあった。たくさんといっても、だいたいコンビニぐらいの大きさだったかな。エマ・ワトソンはちょっと買い物がしたいというので、元のサイズに戻ったキャプテンと君は、その場で砂を使って遊び始めたんだ。キャプテンは砂にある模様を描いた。ナイキの模様だ。君は負けじとアディダスの模様を描いた。するとエマ・ワトソンが杖を取り出し、アップルのロゴマークを描いた。するとそのアップルのロゴマークから何者かが現れた。全身黒い服を着たビル・ゲイツだ。ビル・ゲイツは二人を見ると驚いた。なんで君たちは服を着ているんだ。申し訳ない気持ちになった君はビル・ゲイツも仲間に入れて再び廊下を歩き始めた。するとようやく廊下の端っこが見えてきたんだ。そこには何があると思う。キャプテンの石像があった。キャプテンは自分の石像を見ると、そうか、そういうことだったんだ。ビル・ゲイツとエマ・ワトソンは拍手をしている。エマ・ワトソンの体が次第に薄まっていく。そうか、私もそうだったんだわ。ビル・ゲイツはよくわかっていないようで、ひたすらピアノで
カエルの歌を弾いていた。ファーッと白い煙に包まれた君はやがて、ここから先は12月24日公開タイタニック14で見れるぞ。よかったらみんなも見に行ってみてくれ。最大68人で行われるマルチプレイにも対応している。それじゃあみんな、また劇場でお会いしましょう。